漫画でっきょんな、どもども、中年ゲーマーよろさんです。さて、今回やっていきますのはこちら。幻冬城、体験の戦録、ワイバーンレベル20でございます。それでは今回の攻略パーティーの、ご紹介をば。はい、こちらが今回の攻略パーティーでございます。陣形は玄武陣、配置はこんな感じです。一番にクリ女帝。ステータスと装備はこんな感じです。錬成装備のアビリティは 97% となっております。月光プラスを継承。ヒーラーとして採用しております。2番にラスタバン。ステータスと装備はこんな感じです。錬成装備のアビリティは 93% となっております。ツバメ返しプラスを継承。モラルダウン付与役として採用しております。3番に最終皇帝男。ステータスと装備はこんな感じです。錬成装備のアビリティは特攻込み 120% となっております。無名剣錬を継承。アタッカーとして採用しております。4番にカタリナ。ステータスと装備はこんな感じです。錬成装備のアビリティは 93% となっております。ウェイクアップを継承。アタッカー剣腕力デバフ役として採用しております。5番にジェン。ステータスと装備はこんな感じです。錬成装備のアビリティは 87% となっております。アタッカー兼ヒーラーとして採用しております。ではでは、以上のメンバーで行ってまいります。行くぞー。個人的にワイバーンのお題で一番厳しかったのが体験ですな。さあ張り切って攻略してまいりましょう。1ターン目はとりあえず殴ります。先制取れることを祈るのみ。ラスタバンはこぼれ埋め、カタリナさんは小手狩りでデバフを入れていきます。はい、誰一人先制を取ることができませんでした。残念無念でございます。とりあえずデバフが入ったんで、これで火ダメはある程度軽減できるはず。相変わらず叫び系の全体攻撃がきついんですよねー。こっちが叫びたくなりますわ。さてさて BP を温存しながら殴っていきます。ジェンのレイトヒールリンク発動。ほんま、今回この人大活躍です。ジェンがいなかったら回復めちゃくちゃ厳しかったと思います。ちょっとうちの大切なヒーラー狙ってくるのやめてくれませんかね。狙うならラスタバンにしてください。この人自分で回復できるんで。お、カタリナさんの OD が溜まりました。次のターンも攻撃できそうです。最終皇帝コンビのお二人も、OD 溜まりました。とりあえず3人で OD 連携発動ですな。クリ女帝は皇帝の一振り。カタリナさんは無名流し切りプラス。最終皇帝男はハウリングインパクトですな。クリ女帝の HP が結構減ったので、ジェンで回復させるか迷いましたが、ここは通常攻撃で LP 温存しておきます。レイトヒールリンク発動希望ぬ。レイトヒールリンク発動せず、まあ 25% ですからねー。まあ玄武陣の回復ありますし、まだ大丈夫ですかね。さてさて6ターン目に向けて、BP と OD 貯めてまいります。このターンも同じ感じですな。ラスタバンはブラッドスレイで、自分を回復しておきます。むむむ、クリ女帝を回復したい病にかかってますが、ジェンはムム剣プラスで攻撃します。
何がムムムだ。相変わらず叫びがきついですなぁ。ずっとかまいたちしてくれませんかね。さて2回目のコーション。ラスタ版、最終工程男、ジャンの3人で OD 連携ぶっ破してまいります。ラスタ版は、ツバメ返しプラス。最終工程男はハウリングインパクト。ジャンはムムムです。最終工程男がヤバいんで、クリジュテイで回復させておきます。ラスタ版は、とりあえずこぼれ埋めでモラルダウン付与ですな。最終工程男は、戦慄功。カタリナさんは小手狩り。ジャンはジュテイを回復します。あかん、カタリナさんフルボッコですやん。コンテキさんに先手取られるのはきついですなぁ。まあジャンか女帝がフルボッコにされなかっただけマシですかね。二人のどちらかが落ちたらかなりきつくなりますもん。カタリナさんはジャンで起こします。クリ女帝は聖月。ラスタ版はブラッドスレイ。左衆男は戦慄功でいきます。あかん、カタリナさんの LP が、削られていく。カタリナさんがヒーラーでなくてよかったですわ。そしてジャンのレイトヒールリンクが発動。これは大変ありがたや。女帝、左衆男、カタリナさんの3名で OD 連携いきます。カタリナさん、ウェイクアップ使ってましたが、無名流し切りプラスの方が良かったですな。せっかく先生取れるのにデバフ入れないとか何考えてるんですかね。まずは私の脳みそをウェイクアップする必要があったみたいです。でもまあそれなりに削れてるんで、よしとしますか。いや、良くはないんですけど。この感じやと次のコーションで終われそうですな。12ターン目を万全の状態で迎えられるよう全力を尽くすのみでございます。ヒーラーの LP も意外と温存できてるんでまあ大丈夫でございましょう。またまたジャンのレイトヒールリンク発動。ほんまいい仕事してますねー。さて、カタリナさんを回復させておきますかね。クリジュテイもちと微妙なんでそっちは、ジャンで回復。あとはまあ適当に。
そのコーションは己の命が危ないという意味ですかね。それでは処刑のお時間でございます。ラスタバン、左衆男、ジャンのオーディ3連携でさよならです。ジャンが美味しいところを持っていって、ワイバーン、リタイア。ジャンがいい仕事してくれますねー。てなわけで現登場、体験の戦力ワイバーンレベル20。これにて終了でございます。それでは、また次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。では。